これは僕が浪人生だった頃、夏の暑い夜に体験した話です。予備校から帰宅し、英語のテキストを開き、比較の単元を見直していました。当時の僕は贅沢は敵と考え、冷房はつけずに足元に水の入ったたらいを置き、それに足を入れることで体温を冷ましていました。ちなみにこのエピソードはこれから先の話とは一切つながりはありません。なるほど、比較級を強調する語には much、even、still、far などがあるんだな。ベリーがないってところがミソだね。マッチはまあ程度が大きいってことか。ファーは遥かに離れてるってイメージで、まあ繋ぎやすいな。マッチ bigger、far bigger。スティルとイーブンはまあもともとこうだけど、さらにそれでもっていうニュアンスがあるってことね。なるほど。マッチ even still far。マッチ even still far と。その時です。僕は何者かに見られているような気がしました。しかし、辺りを見渡しても誰もいません。僕の部屋には確かに僕だけです。気のせいか。Much, even, still, far. いや、気のせいじゃない。なんだか、うめき声みたいなものも聞こえる。怖い。やめてくれ。Much, even, still, far. Much, even, still, far. 僕は目をつぶり、お経のように唱え続けました。しばらくすると声は聞こえなくなり、僕はほっとしてノートに目をやりました。その時です。僕が感じていた視線と謎のうめき声の正体が分かりました。顔だ。しかも喋ってる。それ以降、比較級強調の語句を見るたびに、その顔が僕を睨んでいるような気がするのです。以上です。 Sure to give me a thumbs up and subscribe to my channel. See you next time. Take care.